写真拡大。全3枚。セリーグ首位の巨人は28日、東京ドームで今季初の有観客試合となった DeNA 7回戦に4対2で逆転勝ち。12球団一番乗りで20勝に到達し、2位とのゲーム差を今季最大の4月5日に広げた。1回に坂本勇人内野手31の5号ソロで追いつくと、4回に4番岡本和真内野手24が勝ち越しの12号ソロ。生え抜きスターコンビが躍動し、279日ぶりに本拠地に戻ってきたファンとの再会を華々しく飾った。打球はバックスクリーン右へ吸い込まれた。ゆっくりとダイヤモンドを一周する坂本の目に両手を叩いて飛び跳ね、タオルを掲げるファンの姿が飛び込んできた。占領役者が東京ドームでの有観客1号を G 等に届けた。先制点を取られた後にすぐに追いつけたのは良かった。1点を先制された直後の1回、昨年10月23日の日本シリーズ第4戦以来279日ぶりに本拠地に戻ってきたファンの前での初打席で意納めの直球をフルスイングをした。2戦連発となる同点の5号ソロ。全力を出し切って最高のプレーをファンの皆さんに見てもらいたい。胸に秘めた主将の思いが結果となって現れた。一塁側コンコースではこの日、通算2000安打をカウントダウンするモニュメントがファンにお披露目された。壁一面に2000個のボールを使って、ハヤト2000の文字をかたどったもので、安打を放つたびに空いた穴に日付入りのボールがはめ込まれる仕組み。4打数1安打で節目まで残り91。また一つ空白が埋められた。若き4番もこうした。1-1の4回、岡本が納めからレフトポール際へ12球団トップタイの12号ソロ。打った瞬間にこれは行くなと思った。ファンの方々が応援してくれるのはありがたい。力をもらえたとヒーローインタビューで感謝した。記念すべき有観客試合初戦。坂本という大黒柱と新たな柱になりつつある岡本。さらに5勝目を挙げたエース菅野も加えた主役が輝きを放ち、最高の形で白星を彩った。もちろん、まだ以前のような大歓声や応援歌は球場に戻っていない。入場ゲートには検温のサーモグラフィーが設置され、飲食店やトイレの前にはソーシャルディスタンスを促す足型のステッカーが貼られた。座席には新型コロナウイルスの感染者が出た場合に備え、QR コードによる追跡システムも導入された。それでも、ファンと共に一歩前に進んだ。新しい感染様式を模索しながら、日常を少しずつ取り戻していく。坂本、岡本の共演から、また新たな歴史が刻まれる。本来の姿ではないかもしれないけれども、今できうる最高の状態で試合ができた。非常に選手はありがたくプレーできたと思います。
私も同じですね。原監督も考えに浸った。2連勝で貯金は今季最多の 11.2、 ヤクルトとのゲーム差を今季最大の4月5日に広げた。応援という頼もしい後押しを受け、現巨人が首位を独走する。谷川直之。